アナキッド仮面。あの、こんにちは。マキの捨ててこ。捨ててこ。捨ててこ。俺とグループライドしよう。こっちおいで。俺も童貞、お前も処女。結婚してなかったっけ、あの人。まあ、すんげえ、それこれ以上。で、今日はな、キグルが、会いに来た。というわけで、キグルのね、エスケープバイク。エスケープな、クロスバイク。ジャイアントのクロスバイクなんだが、ドロップ半化して、エスケープ会、ドロップロード、登場だ。そんなわけで、この、まあ、以前からな、ツイッターで絡みのあるキグルのチャリンコな、この測りで測っていこう。果たしてこれフレームサイズは S なんだが、多分乗れない。でかいコピット族には乗れないチャリだ。測っていくぞ。S なのそれ。これ S だって。でかいよね。あー、トップチューブがちょっとあれか、低いのに。ジャイアントエスケープ会ロードバイク、いっちゃいまーショータイム。お、思ったより軽いな。思ったより軽い。行くぞ。ちょっと待って。静止ザワールド、止まんない。 10.69、 まあ、クロスバイクを改造したものにしてはな、結構軽い方だと思う。 10.69kg だ。いいんじゃない。で、まあ、このハンドルな、このハンドルが特徴だ。もともとはフラットハンドルなのに、フラットハンドルっていうのはあれ、フラットバー、フラットバーだが、ドロップ化してロードになっている。ちゃんとコンポーネント、クラリス、クラリス R2300、あ、すごいすごい、レアレアレア。フロント3速だよ、見てこれ、クラリスの3速。すごいね。そんなのあるんだね。はい、勉強になった勉強になった。いいね。じゃあこの、ジャイアントエスケープ回ロードバイク、大事に乗り続けてくれ。はい、大事で、またをハリーベデルチ。アナキッド仮面。じゃあ持ってない人が欲しいと、こちらで。もしこれでも3人しかいなかったらあげちゃいます。数が少なきゃあげちゃいます。どっちか、マチ君ももらう。我慢は毒で、体に毒。我慢は体に毒。じゃあ3年、確定したんで、あげちゃいます。じゃあ、このクローブのお礼に、荒北仮面ステッカー、どうも。こちら、はい、どうぞ。はい、これで、荒北仮面ステッカー、ソールドアウトです。あとは、メリカリで、ちょっと探して、ハサミでカットして、チェーンステーに逆さまにして貼ってください。じゃあ、また。じゃんけんぽん。俺の勝ち。なんで負けたか明日まで考えといてください。そしたら何かが見えてくるはずです。ほな、いただきます。アナキッド仮面、1日1回勝負。じゃあまた明日。